はい、どうも藤です。ご質問をいただきました。で、質問内容というのは、今回タスクマジックでチャット GPT にログインをして操作をしようとしているんだけども、このタスクマジックに Google アカウントのパスワードなどを、渡すのは少し抵抗があるということなんですよね。タスクマジックはどれだけセキュリティの面でしっかりしているとは言っても、自分のいろんなアプリなどと紐付けられている個人情報の塊である Googleアカウントの情報を渡すのは少し怖いですよね。で、そこで今回はチャット GPT に、もっと簡略化してログインする方法や Google アカウントのログイン情報を渡すことなくログインする方法を、お伝えしようと思います。まずですね、今回、チャット GPT 用意しました。で、まずはですね、こちら、チャット GPT のページの URL をコピーしました。で、タスクマジックを開きます。で、新しい自動化を追加しますね。で、こちら、レコーディングを選んで、実際にステップの1つ目で GoTo ページとありますね。ここでチャット GPT のページの URL を、挿入してボタンを押します。こちらをご覧ください。今表示されたこちらのチャット GPT のページ、今ログインが必要なページが、表示されてますよね。ログインと、サインアップとログイン登録とこの2つが表示されてしまいます。つまりこのログインされた状態ではないということですよね。じゃあ一度ここで完了ボタンを押しますね。はい。で、ここからご覧いただきたいんですが、実際にプレイステップスを押すと、やはり先ほどと設定したのと同じように、チャット GPT のログインページがそのまま表示されてしまいます。で、これを回避するためにはどうすればいいのかというと、こちらをご覧ください。チャット GPT のページを開いて、右上、Google Chrome の右上をご覧ください。タスクマジック用クッキー取得とありますね。こちらを押します。で、クッキー取得とあるこのボタンをクリックすると、今クリックをしました。そしてこちらタスクマジックを開いて左下にある3点リーダーのボタンを押します。で、この中に、クッキーを追加とありますね。そしてこの緑色のボタンをクリックします。そうすると、このページチャット GPT のページのクッキーが取得されて、それをここに貼り付けました。そしてこの状態で、セーブと書かれたボタンを押します。ではこの状態にした後にこのプレイステップスと書かれたボタンを押しますね。こちらよくご覧ください。先ほどと違ってチャット GPT にログインされた状態でページが開きました。ログイン状態でページが開きましたね。つまり、このクッキーを使うことによって、わざわざログインをするステップを省くことができます。だからチャット GPT のログイン用の Google アカウントのパスワードなどをタスクマジックに共有することなくそのままログインをすることができるんですよね。Google 拡張機能で調べてみると、こういったクッキーを取得できる、エクスポートできるような拡張機能ってたくさんあるんですよね。なのでこういったものを使っていただくと、よろしいのかなと思います。で、ただ一点ですね、注意をしてほしいことは Google Chrome の拡張機能でこういった、クッキーを取得できる拡張機能は、要はセキュリティ面で不安なものは使わないように注意をしてください。例えばこういった今呼びかけがありますよね。非常に危険な、こういったクッキーを取得できる拡張機能っていうのも出回ってしまっていますので、だからよく見た上でそういった拡張機能を選んでいただければと思います。で、例えばですね、こちらは更新日が2023年の10月15日なんですけども、例えばみんな使っているようなこちらのクッキーを取得できる拡張機能は更新日が2020年の11月の22日なんですね。だから3年前ですよね。3年前に最後に更新された状態で今まで更新がされていないということです。だからといってこの、拡張機能が、危険だという断定するわけではないんですけども、こういったところをですね一つ見た上で判断をしていただければと思います。こういった更新日であるとか、あとは、レビューですよね。他の人たちはどんな風に評価をしているのかってことを、ざっと見た上で選んでいただくといいと思います。ということで今回は、このログイン情報を直接入力することなく、クッキーを使ってタスクマジックでログイン作業を省略化する方法を解説しました。割と安全なものを使っていただくのが望ましいですよね。ということで、ぜひですね、使ってみてください。では失礼いたします。